Basta show. さあいよいよ東京六大学野球天皇杯の授与であります。早稲田のキャプテン早川隆久師匠に今天皇杯が手渡されました。こんなに早稲田が逆転優勝して、小宮山監督の涙、キャプテン早川の涙、みんな印象的でありました。さあ続いて今度は連盟杯の授与です。吉澤和人選手、連盟杯は授与するのは、受け取るのは吉澤和人選手であります。早稲田の2番バッター、地元をキリンと締めて連盟杯を手渡されました。優勝旗、杉浦圭人選手。杉浦選手に優勝旗が手渡されます。明治神宮杯、滝沢虎太郎選手。明治神宮杯です。六大学野球連盟の井上理事長から今手渡されました。アメリカ大使杯、結城総一郎選手。アメリカ大使杯は結城総一郎選手が今受け取ります。NHK 杯、金子金介選手。今日は守りで早稲田のセカンド目立ちました、金子金介選手が NHK 杯を受け取ります。以上で各杯並びに優勝旗の授与を終わります。天皇杯、連盟杯、優勝旗、明治神宮杯、アメリカ大使杯、NHK 杯のそれぞれ贈呈でありました。続いて首位打者賞並びに最優秀防御率賞の表彰を行います。首位打者賞、打率4割2分9厘、立教大学武葉明人選手。秋のリーグ戦首位打者は立教の武葉明人選手であります。龍谷大平安高校出身、2016年春の選抜は龍谷大平安時代はベスト4に入った時のプレーヤーであります。で2018年のシーズン初出場して代打からキャッチャーの座につきました。この2020年秋見事に4割2分9厘で首位打者であります。防御率 0.39、 早稲田大学早川隆久投手。今場内どよめき、防御率 0.39 というどよめき。最優秀防御率賞は早稲田のキャプテン早川隆久投手であります。この秋のリーグ戦は見事でありました。とにかく見事でありました。ちなみに第2位は明治の武田が 1.33 という内容でありました。挨拶、東京六大学野球連盟井上高道理事長。閉会のご挨拶は井上理事長です。皆さんこんにちは。今日の早慶戦をもちまして2020年度秋秋季リーグ戦、終了ということになります。まずは、早稲田大学優勝おめでとうございます。まあ、この東京六大学野球の花であります早慶戦が優勝決定戦、久しぶりだったと思いますけれども、この2日間本当に手汗握ると言いますけれども、素晴らしい試合、本当にどうなるかということをこう見守らざるを得ないような試合展開でした。本当に優勝おめでとうございます。で46回と言いますのは、先ほど監督もおっしゃってましたけれども、これで法政とですね並んで六大学としては優勝回数トップに躍り出ました。おめでとうございます。
まあ、このリーグ戦、まあ、春も含めてですけれども非常に変則的な形で、まあ、特にこの秋は、各対戦2回ですね、各校の対戦2回そして勝ち点制という形で試合を運ばせていただきました。まあ、各校10回の試合ということになろうかと思いますけれども本当によく頑張ってくれたと思います。まあ、東京六大学春も秋も非常に変則的な形で試合をさせていただきましたけれどもおかげさまで大差なく試合を運ぶことができました。多くの大学スポーツ、学生スポーツがですね中止に追い込まれる中どういう形で春と秋乗り切ろうかということで、苦心しましたけれども無事に終了することができました。やはり大学スポーツというのは単に試合を競うというだけではなくて社会に対して特に六大学の試合が注目されておりますのでそういう中で皆さんが苦しい思いをしているときに勇気と元気力を、まあ、皆さんに提供できる機会としてのこの野球の神宮の試合という位置づけで頑張ってきましたけれども、まあ、その責任の一端は担えたのではないかというふうに思っております。ありがとうございました。それから、まあ、皆様にですねご迷惑かけた、この点はお詫びしたいと思います。当初は3000人という形でスタートさせていただきまして、まあ、今日も1万2000人という人数はかなり緩和された数字にはなっておりますけれども本来この早慶戦、まあ、その倍する数の人数の方に応援に来ていただいているわけです。まあ、おそらく2万、そうですね、4、5000の方が応援に来ていただいたと思うんですけれども、まあ、こういう形でですね半数ぐらいの人は今回この球場に足を運べないそういう状態だったと思います。この点につきましては、まあ、いらっしゃらない方ではありますけれどもお詫び申し上げたいと思います。またですねこうやって神宮に足を運んできていただいている皆様にも様々な形でご無理を申し上げました。まあ、今日はだいぶ人数が多いのでお近くに皆さんお座りになっておりますけれどもソーシャルディスタンスという形で距離を置いて座ってくださいとかですね声を上げてはいけませんよとか入るときに検温させていただいたりとかですね、まあ、皆さんにしてみると普段にないこの神宮でのなんていうんですかね対応、ご迷惑かけたのではないかと思います。この点は誠に申し訳なく思っております。それからですねちょっと今背中を向いてるんですけれども応援団の皆さん本当に頑張っていただいてありがたく思います。春はですね、まあ、応援団の皆さんにはこの神宮に足を運んでいただけない状態でした。まあ、そういう意味ではですね、応援団の演奏あるいは、声援の声それが全く聞かれなかった実に寂しかったです。やはりですね東京六大学野球というのは応援団の声そして皆さんがそれに呼応する形で校歌を歌ったり応援歌を歌ったりという姿が本来の姿であろうと思います。まあそこまではいきませんでしたけれどもまあ、応援団の方々が皆さんに向かってちょっと変則的ですけれどもね元気な声を聞かせていただいて試合している選手諸君もそういう意味では非常に励まされたのではないかというふうに思います。まして今回はですね土曜日日曜日結構天気が悪かったんですね。でかなりの雨が降った日も多くありました。ですから各校の応援団必ず1回は雨の中で土砂降りになりながらエールを送ってくれたんだと思います。そういう意味でも本当に感謝申し上げたいと思います。ありがとうございました。まあ、最後になりますけれどもこの神宮球場こういう形で試合を運ばせていただきました関係者の皆様にも厚く御礼申し上げたいと思います。それから報道関係者の皆様もですね東京六大学の、まあ、試合の展開をですねメディアを通じて発信していただきました。ありがとうございました。この春来年の春ですねまた普通の形で皆様にお目にかかれることを期待しまして挨拶に返させていただきたいと思います。本日はどうもありがとうございました。国旗降下選手回り右
スタンドの皆様はご起立ください。選手回れ右、スタンドの皆様はご着席ください。これをもちまして、令和2年度東京六大学野球秋季リーグ戦閉会式を終了いたします。2020年秋の東京六大学野球、閉会式、最後の最後までご覧いただきました。本当にですね、天皇杯が早川キャプテンに、そして、それぞれ早稲田の面々にいろんなショーが行われたわけであります。閉会式を最後までご覧いただきました。今ちょうど手元にですね、20年秋ベストナインが発表になりまして、今届きました。まずピッチャーは早稲田のキャプテン早川隆久、初のベストナインでした。キャッチャーはこれまた慶応の福井翔も、福井がベストナインに選ばれました。したがって20年春、20年秋、2度目のベストナインであります。ファーストは慶応の1年生広瀬龍太、初ベストナイン。セカンドが立教の山田健太、2年生大阪桐蔭出身で、去年の秋のベストナインに続いて、去年の秋はファーストでのベストナイン、今年はですね、2020年秋はセカンドでのベストナインということで2度目のベストナインであります。サードは慶応の下山、2度目のベストナイン。ショートは明治の西山小太郎、履正社出身の2年生、実試合で29打数11安打3割7分9厘、打率2位という内容でありました。初のベストナイン受賞です。それから外野手は、まず慶応の正木智也、4年生、慶応の、3年生ですが4番バッター、去年の秋に次いで2度目のベストナイン。それから早稲田の1年生野村健太、山梨学院高校出身、初受賞です。そしてもう一人は立教の4年生三井健介選手、実試合35打数の11安打、2本のホームラン、3割1分4厘というバッティング成績、見事ベストナインが決まりました。したがって9人中3人が大阪桐蔭高校出身のプレーヤーで、早川が初のベストナイン受賞というのも注目であります。3年までは早川登板機会が結構あったんですが、特に今年の秋のリーグ戦、早川が目立ってのドラフトの注目株になり、楽天に決まって、そして最後に臨んだ早慶戦、昨日の完投、そして今日のゲームを締めくくった、なんと早川に9回の裏出番があってのベストナイン受賞であります。4年生は9人中2人の受賞で、若い選手のレギュラー化が目指す東京六大学野球ベストナインが決まったわけであります。いや本当にですね、大変な秋のシーズンだったんですが、このゲームのハイライト、それから優勝監督インタビュー、優勝ヒーローインタビューは、早川投手、それから蛭間選手が出たヒーローインタビューは後ほどビッグ 6TV でもご覧いただけますので、こちらも合わせてお楽しみください。
ビッグ60TV では本日の試合のハイライトや、インタビュー、特集動画など様々なコンテンツを Facebook、Twitter を通じてお届けしております。こちらもぜひご覧いただきたいと思います。今日は1時4分に始まったこの早慶戦でありますが、もうそろそろ、上空のですね灰色の空も夕方から夜になるのは早いんですね、だいぶ色が濃くなってまいりました。オープンハウスプレゼンツビッグ 6TV、 この放送は高立地続々オープンハウスがお送りしました。今日の早慶戦、実況担当山田徹でございました。それではこの辺で神宮球場からお別れです。